にゃん、黒森にゃんこです。はい。イヤホンを使ってて、ふと思ったんですけど、こうやってね、軽くかけて、あの、耳に引っ掛けてる感じでつけるのが正解なのか、それともちょっと耳の奥にキュッキュッキュッってこうちょっと押し込んで、あの、なんていうのちょっとこう、吸盤みたいので吸い付いてるのが正解なのか、ちょっとよくわかんないんですけど。ね。どれが正解なんですか教えて有識者。にゃーん。